今日の撮影はレパサナデリックさんです。違います。よろしくお願いします。はい。はい。どうですか。できます。美味しそうです。自分で作りました。まずこれは焼きそばです。あれ、マヨネーズだけ乗せてたよ。いただきます。うん、おいしいね。はい、もったいない、もったいないです。これはキャベツとピーマンの野菜炒め。ご飯は食べないんですか。ご飯に乗せてたよ。ご飯に乗せてた。そっか、なんか足らないなと思った。ご飯だ。混ぜた。ブックは、はい、自分でご飯を作ったりしないの？しないです。卵も時間、はい。なんで？時間がないの。なんで？時間ないって一日中時間あるじゃん。はい。一日24時間あるじゃん。はい。時間ないです。そんなに座ってるの？そうなんです。大変だ。はい。なんか私が暇な人みたいじゃん。時間がないと食べるみたいじゃん。あ、でも美味しいね。これ卵も美味しいよ。レパサナデリックさんは、はい、将来料理人になるんでしょ。はい、料理人になるんですよ。はい、なりたいです。料理したいの？はい。料理したことないのにしたいの？いや、ありますよ。中学の時は自分のお弁当作ってました。毎日？はい。すごいじゃん。何作ったの？普通の冷凍とか、卵焼きとか。卵焼き何言うの？はい。しょうこしょう。あとは？それだけです。うまい、うまい。はい。あれ、うずらの卵。はい、うずらの卵。はい。うずらの卵で作ったの？いや、普通の卵です。鶏か。そうです。ハトの卵、カラスの卵じゃない。ガラス。違います。というか、ガチャの卵美味しいもんね。はい。卵焼きだけ？あとソーセージとか、まあ、たまに野菜炒めとか作ります。あ、そう。そうです。すごい。チキンアドボは？チキンアドボはちょっと難しいからまだわからない。はい。今度はデリクさんの分も弁当作ってきてあげようか。本当ですか？いや、いや、食べたいです。今度作ってあげよう。